はい、皆さんこんにちは、村長です。今日はちょっと変わった実験をしてみたいと思います。皆さんはアコースティックギターの中でもアコギと呼ばれているスチール弦のギター、もしくはフォークギターとも呼びますけれども、そういうギターといわゆるガットギター、クラシックギターとも言いますけれども、その音色をもう少しアコギ寄りに、もしくはガットギター寄りに変えたいとかいうようなことはないでしょうか。それの最たる例がユージャムのシルクというアルペジオギターの得意なこの音源があるわけですけれども、これはガットギターです。それに比べアコースティックギター用のアンバーというソフトがあるんですけれども、それは基本的にストロークを中心に構成されています。ですからこのアルペジオのギターをやろうとすると、なかなかアコギの感じを出しにくいというのがあるわけですね。それをなんとかガットギターをアコギっぽくやるのはどうするのが一番いいのかというのを実験したいと思います。まずはそのシルクと、そしてここにアメック9099のチャンネルストリップが入れてあります。そして今は完全ノーマルな状態です。一応バイパスしておきましょう。そして今の音を少し聞いていただきます。いわゆる元の音です。元の音と言いましても、もちろんシルクも少しは音をいじれるんですが、まあ今のところ標準的な音で鳴らしてみます。はい、こんな感じの、もういかにもガットギターというような音色です。これをイコライザー、これでいじってみましょう。結論から言いますと、これはとっても難しいです。もう少し高音を上げたらいいということ自身はわかるんですけれども、それをやってもガットギターはガットギターです。はい、やってみて分かったと思うんですけれども、どこをどういじろうとやはりガットギターはガットギターです。でも世の中には便利なものもありまして、ブルーキャットさんが出しているこんなソフトがあります。いわゆるギターのピックアップを変えたような状況で作っていくというような面白いソフトウェアです。本来この目的はエレキギターをアコースティックギターに変えるようなアコースティックシミュレーターです。まあいろいろちょっとやってみます。まずはピックアップを変えてみます。はい。今さらっと流しましたが、なんとなくアコースティックギターに近づくんではないかなという期待感がありますよね。そしてこのまあ3つをちょっと変えてみますね。音の綺麗さは一番下のシングルコイル、これに合わすのがいいなと思いました。それをシングルコイルにするのか、もしくはハンバッカーにするのかというような、ここにいろいろ種類があります。これをやってみます。まあ上の2つはあまり意味がないので、この下3つをやってみたいと思います。これはこちらにありますように、ちょっと大きさの違うギターですね。
それぞれに名前がついているんですけれども、ジャンボという風になっています。ギブソンのジャンボのようなちょっと大ぶりな音が鳴るということになります。ずっとやってみます。まずはここから。そして画面の下の方にパラメーターがあります。これ変えてみます。これは右に回す方がいいようです。ここはボディの大きさです。箱なりを調整できます。ここがブライトネスです。高音をきらびやかにします。この時点でバイパスします。はい、かなりアコギっぽく調整できましたね。3つと言いましたが、ここはどちらかというとエレキっぽい音になります。そしてこちらです。こちらはですね、ボディの大きさとか響きなどをマトリックスで調整できます。一番気に入るところにこのように持っていけばいいわけです。ちょっとやってみます。バイパスします。はい、こんな形でアコギっぽい音にだんだんなってきました。ここまでやった後でイコライダーで調整してみます。これを人工知能でかけてみます。音は綺麗になりましたけれども、ガットギターのような感じに戻ってしまいました。EQ で調整します。こうやってみると、やはりイコライダーでは難しいことがよくわかります。はい。ですから、イコライダーはやはり切っておきます。次に、
インパルスです。IR のインパルスをつけてみます。これは3シグマオーディオという会社のインパルスを使った音質回電です。今はこのようにマーチン45のモデルを選択してアコースティックギターですと有名なテイラーのピックアップをつけてあると仮定します。そして 44.1 で録音していると。このように設定をしまして、インパルスの波形を選択していきます。これでどんな風になるか、ちょっとやってみます。先ほどまずまずになりましたリギターというようなこのエフェクトは一旦切っておきます。これだけでやってみます。はい、悪くはないですけれども、このリギターと組み合わせる方がいいような気がしてきました。ちょっと組み合わせてやってみましょう。はい、これでもうちょっと高音が欲しい感じがしますので、アメック9099をこの後ろに挿して調整してみます。はい。圧倒的にこの3つの組み合わせがいいように思いませんか？そして最後にスムースオペレーターでレゾナンスを改善してみます。ちょっとパターンを変えてみます。オールバイパスしてみます。
はい、どうでしたでしょうか。まだまだ完璧とは言えないと思うんですけれども、まあ上物に重ねる程度でしたら、こういうエフェクトのかけ方もガットギターからアコギへ、そういうことをできなくもないんではないでしょうか。それにはやはりイコライダーだけではなく、このインパルス、そしてディギターのようなアコースティックシミュレーター、やはりいくら優秀なアメック9099でもこれだけでは何ともならないということがよくわかります。こういうことをどうしてもやりたいときには、やはり道具も必要だな、そんなふうに思った今日のテスト結果でした。参考になったかどうかわかりませんが、これからもいろんな勉強を皆さんと一緒にしていきたいと思います。村長でした。